私は私さって夢見てる何も見てないただの無駄な自分のことが悲しくなって疲れるだけよ何も感じず過ごせばいいの私のことを言いたいならば言葉にするのがブログでらしこんなところに私はいるのこんな時間に私はいるのこんな私を暴れるのなら落ちたまれるのからしのになる今夢見てる何も見てないばかりの無駄な自分のことが楽しむなんて疲れるだけよ何も感じず過ごせばいい